はい、どうもこんにちは。よろしくお願いします。今日はですね、新しいニュースなんですけど、まあ超個人的っていうか、まあ、会社の都合なんですけど、まあちょっとようやくリリースされたんで、ちょっと嬉しくて動画を上げちゃいました。で、今回はですね、ブルーキャット株式会社ってうちの会社なんですけど、ついにですね、この日が来ました。量子コンピューターを使って、まあよくニュースであると思うんですよね。で、量子コンピューターとか量子アニーラーと呼ばれるものがあって、まあそういったものを使ってソフトウェア作れるんですよとは言うんですけど、実際にどういったソフトウェアができるかってなかなかイメージしづらいですよね。で、今回作ったのは、もうかなりですね、もう、ちょっと先の先の先ぐらいの技術で、まあその、これはちょっと何がすごいのかわからないぐらい普通のアプリだと思うんですけど、ですね、Android 向けに BlueCat Cloud というクラウドシステムからですね、量子コンピューターの計算をですね、アプリとしてリリースしました。で、BlueCat Cloud っていうのはあくまで開発環境なんで、それを使ってですね、どういったアプリケーションができるかわかりづらいっていうことだったんですけど、今回はですね、このナンバープレイス、つまり日本だと商標があって数読っていう名前になってます。数読をナンバープレイスと呼びますけど、ナンプレを公開しました。で、これただナンプレじゃなくて、量子イジングモデルっていうですね、量子物理のモデルを使って構成されているナンプレになってて、これはですね、まぁ、ちょっとフレームワークといってですね、1回で計算が終わるわけじゃないんですけど、計算を何回かですね、ごにゃごにゃってやるとナンプレを作ることができます。量子コンピューター。で、これはですね、クリックしてもらうと何かというと、ナンバープレイスQってアプリになっていて、パズルアプリになってます。で、これも多分説明しないと何が何だかわかんないと思うんですけど、これですね、ナンプレというですね、数読というものになっていて、ここの数字が空いているところに1から9までの数字を縦横、あとこの9個のマスの四角ですね、に入れます。で、ここはですね、例えば8と8があって、8があって、例えばここ8と8がないから、ここに8が入るんだよ、みたいな、同じ列と同じ行には同じ数字が入らないと、この9マスに同じ数字が入らないんで、これ1から9をきれいに埋めていくっていう問題になりますね。で、この数読のソルバーっていうのはよくあるんですけど、まあ、ジェネレーターっていうのも時々見ます。なんで、問題を作っておけば、まあ、簡単に言うとですね、この数読って100均とか本屋さんでパズル本っていっぱい売ってると思うんですけど、これですね、自動的に作ってくれるという仕組みを量子マシンを使ってですね、やりました。で、これなんでこれ量子マシン普通のコンピューターでやればいいじゃんって思うんですけど、これはですね、これはですよ、量子コンピューターを使って問題を作るんですね。生成モデルっていうんですけど、生成モデルっていう方が、まあ基本的に量子コンピューターの性能がですね、発揮しやすいんじゃないかということで作りました。で、これはですね、上にこの例題の場合には21986問題作りましたって書いてあるんですけど、これですね、日々生成し続けてて、今5万ぐらいになってます。で、これですね、実は今の量子コンピューターの最大のもので、特化型マシンで DAVE っていうのがあるんですけど、DAV では1回で計算はですね、これ作ることできません。なので、これハイブリッドシステムを使う必要があって、複数回に問題をですね、分ける必要があるんですね。なので、ちょっと今はですね、生成の速度遅いんですけど、これがですね、DAV 今5760量子ビットなんですけど、サイズが大きくなってきて、この数読の問題ですね、1個で解けるなと、どれくらいの速度で数読の問題を作れるかっていうと、これですね、1回で作れる場合には、サンプリングって言うんですけど、多分ね、マックスで1秒間で、マックスですよ。1万個問題が作れます。なんで1秒間で1万個ですね。で、今はまだハイブリッドなんで時間がかかってて、まだまあ1秒間に数個も作れないですけど、これがですね、どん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 量子コンピューターの速度上がっていくと、ものすごい数が自動的に作れるようになります。なんで、で、今2万個の問題ありますけど、これは5万とかになってたりとかいうふうにして、今5万ですけど、これはですね、どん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 100万とか1億とかっていう数字が、まあ、強くなるわけですね。ちょっと何個問題があるのか、ちょっと、まあ、あんまり考えたことがないんですけど、まあ、フレームワークで作ってですね、作った問題をチェックしてっていう機構を作って、この、ね、量子マシンを使った、ナンプレットのを出しました、はい。で、やっぱり目標はですね、ちょっと今ハイブリッド使ってるんで、ハイブリッド使いたくないっていう気持ちがあるんですけど、まだですね、本物の量子コンピューターというか量子アニーラーも1回で数読のですね、81マスを全部作れるというふうにはなってません。なので、今後ですね、その性能が上がっていけば、まあいいなと思いつつ見てるんですけど、まあ、いいっすよね。で、これ、1回作ったら、多分もうこの問題って決まっちゃうんで、多分2回目作る必要がないと。
ということで、世の中のですね、すべての数読、ナンプレのですね、問題集からもう駆逐されるんじゃないかっていうぐらい迷惑なアプリなんですけど、とにかくこのアプリの中に、データベースの中にひたすらですね、日夜問わずにして、量子マシンがですね、数読を作ってるということをしています。で、実はこれは、フロントエンドはですね、フラッターっていう Google のですね、アプリケーションですね、Android と iOS を同時に作るっていうフレームワークを使ってますんで、今 iOS の方も審査中で近日出ます。で、バックエンドはですね、AWS を使ってるんで、で、かつですね、ここも問題もリアルタイムで、これはですね、GraphQL っていう API を使ってて、まあ、GraphQL をリアルタイムで引っ張ってきてるんで、問題数もですね、ここはアプリを開けるごとに、どんどん問題が増えてるっていうのが見えると思います。で実際これは全部うちのデータベースの方に、こうサーバーの方に問題が格納されてるんで、まあ、どれだけ数読の問題作れば終わりなのかちょっとよくわかんないですけど、まあ、一生作り続ければ一生数読には困らないと。で、コマ、人間の数で2万コマも数読解けないですよね、一人。だから一生で解く数読は全て多分網羅できちゃって、今5万ぐらいになってるんで、まあもうこれはですね、人類は数読で心配する必要はないというものを作ってしまいましたんで、まあこれはですね、今後の量子コンピューターの変遷ですね、性能が上がれば上がるほどこのソフトウェアっていうのはその速度がどんどん上がっていくと、でいうことで、まあ、とんでもないですね、数の数読をですね、生成してチェックするっていう機構を作りましたんで、かつですね、将来的に量子コンピューター消費電力どんどん下がっていくということを期待すると、今は消費電力マックスだと思うんで、速度は上がるし消費電力が減るし、エコな状態でひたすら数読を作るというようなマシン、怪物マシンを作りましたので、まあ、ぜひですね、何がすごいかパッと見るとわからないと思うんですけど、まあ、量子コンピューターを使った生成モデルですね、問題を作れるっていうところにフォーカスすると、まあ、結構面白いものがですね、この続きできるんじゃないかなと思います。で、アプリはですね、実はもう一個出す必要な予定になっていて、まあ、それもですね、審査でき、あの、出来上がって、まあ、審査にかけるようになったら、ぜひですね、ちょっと楽しみにして、まあ、使い方をですね、教えます。で、2個目はですね、これはですね、実はですね、計算リアルタイムでやってません。で、解説してしまうと、この生成モデルを使った、そのナンプレ、数読の生成モデルっていうのは、リアルタイムでやると結構時間がかかります。なんで、ユーザー側でリアルタイムで作ってもらうことはできるんですけど、まあ、これ結構チェック機構は、しっかりしてて、時間がかかるんで、今回リアルタイムにせずに、日々生成して、それを検索して引っ張ってくるって形にしています。なので、ですけど、2個目のアプリはですね、リアルタイムに量子マシンに、投げられるというふうにしたいと思いますので、ぜひですね、これを楽しみにしてみてください。じゃあ、今回は以上です。